お客様にご案内いたします。ただいまから運転士が列車の確認を行います。確認後、安全が確認された後に運転再開となります。ただいまから運転士が列車の確認をいたします。運転再開までもうしばらくかかる見込みです。遅くなりますが、車内に来てお待ちください。列車遅れることをいたします。
ご案内いたします。安全が確認されましたので運転を再開いたします。お待たせいたしました。まもなく運転再開いたします。列車が通常とは異なる音を感知したので、ただいま列車止まって安全の確認を行っておりました。安全の確認が終了いたしましたので、運転を再開しています。ただいま列車13分ほど遅れて運転しています。本日列車遅れたことをいたします。まもなく野々市です。お出口は左側です。ドアエコ手ボタンを押しておいてください。列車遅れたことをいたします。終点金沢です。この列車、松尾の乗り間にて通常とは異なる音を感知したため、列車が止まって安全の確認を行っておりました。そのため終点金沢には13分ほど遅れて到着します。本日列車遅れたことをいたします。乗り換えのご案内をいたします。北陸新幹線全線にして蒲谷駅510号東京行き16時47分、新幹線秋田572号東京行き16時50分です。
新幹線の機関口へお越しください。本日列車遅れのため16時25分発七尾線普通七尾行きには列車接続できません。申し訳ございません。七尾線ご利用のお客様、17時5分発普通七尾行きをご利用ください。17時5分発普通七尾行きは6番乗り場からの発車です。ご迷惑をおかけいたします。IR 千葉鉄道、愛の風富山鉄道経由普通泊まり行き16時42分7番乗り場です。ご乗車ありがとうございます。終点金沢です。お出口は左側3番乗り場の到着です。金沢の駅13分の5時で到着します。本日列車遅れたことをお詫びいたします。お降りの際はドア横ベルボタンを押しておいてください。終点金沢です。